はよう。おはよう。あなたお薬飲んだの？うん。調子はどう？うん、大丈夫。今月大丈夫か？また親さんに家賃の相談しなくちゃいけないかな。そうか、ごめんな、迷惑かけてばかりで。気にしないでいいから、あなたは元気になることだけ考えて。ありがとう。あ、そうだ、ちょっと散歩に出かけてくるよ。今日は結構冷えてるわよ。うん、でも先生がさ、散歩に出かけた方がいいって言うからさ。気をつけてね。うん、ありがとう。じゃあ行ってくるね。本当に申し訳ありません。まあ、頭を上げてくださいよ、さとみさん。来月には必ずお支払いいたしますので。まあ、家賃の方は少しお待ちしますよ。ありがとうございます。ご主人、新しいお仕事はまだ見つかりませんか？はい。そうですか。このご時世、なかなか厳しいものがあるのかもしれませんね。そうですね。まあ、困った時はお互い様ですよ。ありがとうございます。それに、あなたたちがいなくなって空き家になったところで寂しいだけですからね。そう言っていただけると本当にありがたいです。うん、女房がいなくなってからは、そうだ、里美さん、よかったらうちにお手伝いに来ませんか？ちょっと料理をしていただいたり、少しお掃除をしてもらったり。それでね、松岡さんの身の回りのお世話をしてくれないかって言われて。ふーん。それで、その家で仕事で家賃の滞納分を相殺してくれるって。なるほどね。すぐ隣だし、この家と松岡さんの家事くらいなら一つにまとめてやってもそんな労力かからないと思うの。うん、いいんじゃないかな。うん、松岡さんにはいろいろ助けてもらって本当に助かるよな。本当にそうよね。何かお礼でもしないと。うん、そうだな。うん、少し休憩しましょうか。はい。では和室にお茶をお願いします。すぐお持ちします。
まあ初日からそんなに頑張ってもらわなくても大丈夫ですから。いえ、これくらいはさせていただきます。そうですか。まああなたが来てくれることになって本当に助かります。ありがとうございます。あなたを見ていると若い時の女房を思い出します。奥さんですか？あなたが台所に立っているのを見て女房が帰ってきたのかと思いましたよ。そうですか。奥さんがお亡くなりになられてからどれくらい経つのですか？早いものでもう5年になります。そうでしたか。冬は特にこたえますね。一人でこの家にいると、さとみさん。はい。そばにいてくれませんか？はい、私にできることがあれば何でもおっしゃってください。あなたはとても綺麗ですよ。そういうことはできません。いいじゃないか、こっちはずっと家賃を待ってあげてるんだから。やめてください。すいませんが、松岡さんの期待に沿うようなことはできませんので。じゃあいいんだな。半年分の滞納分の家賃今すぐ払ってくれ。払えないんだったら出て行ってくれ。あれ、まだ起きてたんだ。うん。あんまり頑張りすぎなくていいからな。ありがとう。お茶入れてくるよ。ありがとう。家政婦の仕事はもうやめさせてください。そうですか。滞納した分の家賃は今月末にお支払いいたしますので。さとみさん、先月も同じことを言ってましたよ。すいません。できもしないことを約束なんかしない方がいいんじゃないですかね。いえ、そんなこと。なんでしたらご主人の就職の世話をしてやってもいいんですよ。はい、ありがとう。仕事を探してみようと思ってな。大丈夫なの？体。うん。まあお前が一生懸命働いてるの見たら家にいるのが辛くなってきてな。そうなの。でも無理はしないでね。うん、ありがとう。
松岡さん。家賃払ってくださいよ。今月末には必ず。今すぐじゃなきゃダメだ。里美。あなたこれから面接に行ってくるよ。そうなの、頑張ってきて。うん。あ、松子さん。いやー、ご主人さんどうも。おはようございます。おはようございます。いつも家内がお世話になってます。いやー、お世話になってるのはこちらの方ですよ。いえいえ、本当にお世話になってます。普通はやってくれないようなことまで奥さんは喜んでやってくれるんですよ。そうですか。松岡さんに気に入っていただいてこちらとしても嬉しいですよ。あ、すいません、面接に遅れますので失礼します。今度もしよろしければ夕飯でもうちに食べに来てください。はい。里美、じゃあ行くね。失礼します。お気をつけて。ありがとうございます。松岡さんには本当にお世話になりました。いえいえ、家賃を何ヶ月も待っていただいた上、就職先までお世話いただきまして本当にありがとうございました。いえ、ご主人、頭上げてくださいよ。今日は楽しくお酒を飲みましょうよ。はい、ありがとうございます。どうぞ。あ、今日はどんどん行ってください。どうも。あ、どうも。ところでご主人はお子さんの予定はまだなんですか？まあこういう状況でしてなかなか難しくて。うん、そうですか。でもそれじゃあ奥さんがかわいそうじゃないですか。ねえ、奥さん。いえ、私は大丈夫ですので。ああ、そうですか。ねえ、あなた、起きて。こんなところで寝たら風邪ひくよ。もう起きやしませんよ。こっちで一緒に飲みましょうよ。断れる立場なんですかね、里美さん。じゃあ行ってくるね。うん、いってらっしゃい。ちょっと。ありがとう。頑張ってね。うん、行ってきます。うん。